サイクリングの様子を撮影していた男性。しかしこの直後、思わぬ事態に巻き込まれる。現れたのはグリズリーだ。男性は自転車を捨て、そのまま全力で逃げるが、相手はクマ。逃げきれない。そう思った次の瞬間、銃声が鳴り響いた。近くにいたハンターが威嚇射撃でクマを追い払ったのだ。そして男性は最悪の事態を免れた。